はい、どうもヒロです。今日も Vlog の時間がやってまいりました。準レギュラーのアンザでございます。皆様、はい、ごきげんようで、お久しぶりですね。なんかね、ヒロさんね、お久しぶりしております。元気でした？なんかここんとこね、すごく花沢ぶり、花沢ぶりですか？ですかね。いや違います、その後撮影がありましたね。そうですよ、あの大大事にね、はい、まあ、ちょっと例のね、うんうん、はい、まあ、そのこともゆっくりあれしてですけど、安座さんもつい最近撮影してたらしいですね、はいはい、いやですね、まあ、とある撮影をしているんですよ。これまだちょっとあの解禁前なんで言えないんですけど、はい、でバッツさん、ヒロさんとバッツさんの撮影を終え、で日にちをまたいでなるみさんの撮影を終え、最後に私の撮影が残ってて、このここ最近暑かったり寒かったりするでしょ。ここ最近はクソ寒かったです。いや、なんかあの先週の日曜日で、ね、すごくあの猛暑みたいな暑さだったじゃないですか。で、その日に私撮影をあのしてて、すごく汗をかきながら、はい、でここ最近寒くなったでしょ、うん、寒くなった途端に薄着だったので、うん、その撮影のあれがもうね、寒い暑い寒い暑いでですね、体調を整えるのが大変でです ね、 そうですよね。まあでもですね、すごくいい感じの撮影ができましたので、これ皆さんね、情報解禁になりましたらぜひともチェックしていただきたいなと思います。撮影はやっぱりあの DJ ゆうごくんですか？ DJ ゆうごくんが撮影してくださって、それにあの実はなるみも今回カメラワークで2人で、なるほどね、はい、まあほら本人出てる時はゆうごくんに撮ってもらうしかないんですけど、まあ、2人でタッグを組んで、じゃあ安座さん無事撮影、はい、クランクアップということで、ね、クランクアップしましたので、じゃああとはなるみさんの編集待ち、我々の思い描くものを自分たちで作りたいという気持ちもあったので、じゃあ撮影は無事終わったということで、ね、はい、そうでございます。あともう一つ気になったのは、安座さんね、インスタのポストで見たけど、はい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 、プロレスのリングに上がってませんでした？あら、ヒロさん見ました？屈強なレスラーの隣に安座さんいませんでした？安座さんとなるみさん見ました？ヒロさん、いや実はですね、私となるみさんがですね、あの DDT の、 あのレスラーとして、違いますよ、違います、違う、 DDT の佐々木大輔選手の興行のカリスマニアというですね、あの興行が新宿フェイスでですね、はいはい、あの11月の6日に実は行われたんですけれども、はい、その時にですね、我々ヘッドホンプレジデントがラストのメインの、うん、メイン の、 あの試合のプレゼンテーター、はい、ヘッドホンプレジデント賞勝利者賞を贈呈するという大きいあの役目をですね、あのいただいてですね、うん、私プロレスファンとしてはもう光栄でございました。私リングに上がりましたよ。あのこうロープくぐって、いやいやいや違うんです、あの最近あのダブネーション TA にハロー、はい、あの裏切って入った選手がイルシオン君っていうのがいるんですけど、はい、そのイルシオン選手にこうやってやってもらって、そこをくぐったんですよ。私開けてくれたんです、開けてくださったんですよ。それでですね、あの実はあの私週刊プロレスデビューいたしたんでございますのよ。その時の写真が載ったと。そうなんですよ、載ったんです、まあ、すごいちっちゃかったんですけど。それはいつの号ですか？それはですね、11月の27日号、はい、ちょっとこのこの、うん、分かるかな、これの、表紙だったんですけど、はい、カリスマニアのおやつも結構たっぷりと載ってる、その真ん中ぐらいにですね、ちゃんとあのちっちゃくね、あのカリスマとタッグを組んだ選手と、うん、私となるみさんが真ん中でこうやってイエーイってやってる写真をですね、でもしかもあのちゃんとヘッドホンプレジデントの安座さんとなるみさんによる勝利者賞贈呈って書いていただいて、いや私ね、ヒロさん長年 DDT、まあ、プロレスファンとしてもうすごく試合に見に行ってるじゃないですか。まさかですよ、この私がリングに上がる日が来るとは。カリスマの興行にヘッドオンプレジデント賞としてね、贈呈をしてリングに上がって、しかもプロ週刊プロレスによると、立派なレスラーですね。もういや、ちょっとそこたちはまた違うんですよね。そこたちは違うんですよ。に乗るってことはもうレスラーですよ。いや、レスラーではないんですよ。ただですね、私すっごい緊張してまして、神聖なるリングに上がって、でその日、はい、本当に素晴らしいことに、はい、ソールドアウトがパンパンの会場の中、誰やねんこいつらみたいなアウェー感満載じゃないですか。まあ怖いねと思ったんですけど、皆さんねすごくね温かく、会場に着いたところに、うん、あのインジアビスのアルバムが流れてまして、うん、
で皆さんなんかねあのちょっとちら聞きしたんですよ。なんかこの曲超かっこいいね、あもしかして今日のバンドさんじゃないみたいな言っていただいたんで、多分チェックしていただいて、なんかあれなんですよ、あのインスタのフォロワーさんもなんかあのカリスマファンとかからなんかあのフォローしていただいたり、なんか急にですねあのねあの PV のあの視聴が数がちょっとかなり上がっていましてですね、これはですね本当にありがたいあのことであのチェックしていただいたので、まあでもね来年ちょっと私企んでるんですよ、まだバッジを送り込んで、いやそういうことじゃないんです、黄色入り、いやそういうことじゃないんですよ、でも何かしらお祝いで企んでるんで、なるほど、まああのちょっと企みが成功した際には皆さんよろしくお願いいたしますということでございますよ、はい、まあそんな感じですよ、ね、プロレス話がね長くなってしまいましたけどもね、はいはい、もうすぐね、はい、そうですよ、私のソロライブ、ヒロさんのソロライブがもうすぐ迫ってまいりましたけれども、どもね笠原さんも交えね、もうねリハーサルもしっかりと終えまして、ミスター X も交え、そうミスター X ね、ミスター X ね、ミスター X もね、ミスター X もまあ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 やるんですけどね、まあ、で当日なんかあの新しいグッズとかあって、なんか新しいグッズね、あの作ったんですよ、金沢に持ってって初売りしたんですよ、数量限定だった、ナイロントートバッグ、はい、ヒロさんのね、おかげさまで全部売り切れちゃいました。ってことはもしかしたら、うん、ヒロさんの11月の23日に売る予定ですか。もちろん持っています、せっかくなんで、うんうんうん、色を、はいはい、新しい色を作りました、はい、オリーブを今日作ったの、今日ね、ヒロさんの出来たてほやほやですね、ちょっと皆さんにお見せさせる、じゃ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 んじゃじゃーん、見えるかな、見えますか皆さん、じゃらーん、ちょっと反射しちゃって見えづらい、まあまあでもこの色でございますよ、はい、この辺がいいかな、うん、あの濡れたタオルとかでも、はい、あのナイロンなんでね、はい、入れてもいいかなと。これの良さはちゃんとここにチャックがついてるんですよ、皆さん、ね、そう、この中にポケットもある、ポケットまでついてるの、ほら見えるかな、ほらポケット、ポケット内ポケットがね、ポケット結構しっかり、ほらでかい、でかいんで、に入る、うん、なんかちょっと隠したいものとかある場合はね、水に強いし、そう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 、あのこれねストラップもちゃんとねしっかりしてますよ、調整できるんですよ、うん、これそうそうそう、こうやって、そうなんですよ、うん、なのでこれ雨の日とかね、これはねいいですね、おすすめです、はい、値段は3000円でしたっけ、税込み3000円で、はい、まあ、あんまりね数は持っていかないので、はいはい、で一応、まあはい、オンラインでも予約開始できるようにしますので、はい、そうですね、ライブに来れない方もね、はい、当日ライブに来れなくてでもちょっとこのトートバッグ欲しい場合はヒロさんの、はい、あのストアーズの方でですかね、はい、あのご購入が開始されるということなので、オリーブは第1号でございますので、あの私とお揃いにしたい場合は皆さんぜひオリーブを買ってください、ぜひチェックしてみてください、まあ頑張ってくださいね、新曲ではないんですけど今までやってこなかった、やってこなかった曲なんかも入れたり、 あとなんかリクエストなんかもいただいてたりするので、あ、それをやってほしいと、それも、まあ、あの、なるほどですね、いや、まあ、楽しみですね、まず考えております、うん、会場で会いましょうということで、はい、私のライブの後、うん、12月はもちろんね、いよいよヘッドホンプレジデントのインジアビスの今年のラストツアーのファイナルワンマンでございます、いや今年もねいろいろ行きましたけども、はい、おかげさまで集大成ということで、はい、この日ね皆さんあのですね本当に来ていただかないと、いけないですよ、はい、でこの日に実はですね発表事もあります、はい、まず言いますけど、そうですね、発表することもありますし、まあ、で、まずもう来年我々ヒロさん25周年ですよね、もうでその25周年グッズをこの日に販売しますので皆さんそれもチェックしてください、何を作るんですか、まあ、それは見ての方お楽しみで、まだ言えないです、まだ言えません、わかりました、なので、ね、ということでね、ヒロのソロライブももちろんバンドのね今年最後のワンマンライブの方にもぜひご期待くださいということで、予約お待ちしてますよ皆さんね、はい、ありがとうございます、お願いしますよ、はい、よろしくお願いします、はい、ということでね、はい、まあねシュープロ出たりね、撮影ね、はい、頑張りましたよ、寒いの中頑張ったり、本当ですよ、ね、ヒロソロライブ目前だったりね、うん、12月ワンマンライブあったり、まあ、まあ、いろいろまだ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 ね全力でいきますのでよろしくお願いします、はい、お待ちしてますね、はい、ご視聴ありがとうございました、またねー、じゃあねー。